私が紹介してくれる人だ。美容さんの次に出演の人。はいはい、もう分かってます。あの事件さんですか。はい、お願いします。またまた登場して申し訳ないね。同じような顔が出てきました。はい、2番目です。2番目マイトスポーツがね、寂しい感じが良かったですね。そこ心の底から寂しい感じでね、ハイラーをよく表してますね。次は寂しくありませんからね。次は皆さん、えらいエネルギッシュでね。次はあれですよ、ビートニック、あれですよ、ビートハイク絶唱ですからね。これは50句か100句か朗読するような人ですからね。期間中が頭に出てきますからね。タイトルがまたすごいですね。2番目、死者の名を読み上げる。死者の名を読み上げると達筆ですね。これ風月の巡視、はい、始まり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 。どうも、次回さん紹介してくれたんですけど、一応後で皆さんって参加者の人これもらいますけども、これにも載っておりますが、私風月の順と言いまして、つくそぶにあった新宿風月堂に、毎日いたのでついた名前が風月の順。当時はビート氏、最近はもっぱら、もうここで感化されて、ついに僕もなってしまいました、廃人に。廃人。ところが僕は廃人という言い方があんま好きじゃない。俳句の俳に人で、最近は自由律俳句なので、俳句 HAIKU、 これに ER をつけてハイカーフリースタイルと称しています。ハイカー自由律俳句、自由律俳句。最近はアングラカルチャーの家中人などで研究家を自称しています。本題に入る前にまず一句この店に捧げます。侍とさすらいは一字違いで大違い、はい、いきます。自由律俳句、死者の名を読み上げる。学友を思う。
一緒に帰ろうねとガマで交わした約束に泣く。しわゆるローマ夜と島み、ローマの親友は今座10代学友の10代の微笑みに老婆は泣いている。遠い日を呼び覚ますのか蝉の音は。蝉の音に母が呼ぶ声かき消され、呼び起こす夏の情景を記憶の檻から。宵の明星月のない海を渡る。依頼家内まで漕ぎ渡る人、金星の一星天井を泣かす。暗い海サバに三線先島の歌、たたずまいに憧れる島の大きな夜。真夏前国書にゆだる半箇所、この夏は節電国書コロナの三重苦。九州生まれの暑さ自慢はどこ行った。金星は夜空にあって揺るぎない。生きて残した先島のあれこれ、石垣金星という星の映るを哀悼す。夜明けまで月を追うのか影帽子、実体の泣きは我かと教えられ、南東に月を嗅ぐ人を迷う森、芭蕉布をまとう季節が懐かしい声、懐かしい三線で歌う芭蕉布悲しけれ、哀れなる風のままなる冬場所。芭蕉布をまとった廃星芭蕉日、南東の島に流れる神の時間よ。なだらかに艶やかな島の日常、サンゴ石丘に上がった島の子らも、真裸の子らは天真爛漫に育つ。村の道その果てはすべて海へ。アメリカよ、神からもらう水を汚すな。神の水、天に翼する井戸水汚染。魅力よ、
祈り踊って神を歓待。ホラ貝は世の終わり告げ渚にて、星は落ち知らぬい貝の潮さえ迫ること、惜しまれ道場道子の三回忌、紅の色鮮やかに海に落ち、石群れ道子道場のように微笑むよ、花椿崖の上にて赤く咲く、あん人は一輪の花椿に違いなか、三日月の照らす明かりで間に合うや、青さとる浜汁飲む我と朝毛は煙る島暮らし歌は楽しと君笑う、月面に愛を刻んだかぐや姫。